台湾で印象に残っていることはありますか？テンテンリーのルーローファンです。めっちゃ美味しかった。テンテンリーのルーローファン本当に美味しかった。本当に美味しかった。食べたい。もうそのルーローファンを食べた後3時間ぐらい、ルーローファン美味しかったな。あ、ルーローファンめっちゃ美味しかった。まだ口がルーローファンの感じがするってずっと言ってました。食べたい。ルーローハン食べたくなってきてしまった。そう、本当に美味しかった。あ、そう、ディンタイフォンだったりとか、まあまあ食べてたんですよ。有名じゃないですか、その。だから台湾に行ったら、その、ディンタイフォンで小籠包食べるみたいなのはよく食べてたんですけど、テンテンリーのね、ルーローハン安いし、うまいし。うわってなってた。なんでね、一番印象に残ってるのは、ご飯が美味しかった。めっちゃ美味しかった。日本では美味しいルーローハンが食べられるところあるかな。それ知りたいかも。日本でさ、美味しいルーローハンが、あのそこはね、テンテンリーのルーローハンはね、あんまり八角の味がしなかった。日本人向けだと思います。お家でルーローハンどうやって作るんだろうって思って、ミルちゃんにルーローハンとかってお家で作れるのかなって聞いたら、作れるよって言ってて、ピーナッツバターを入れるとめっちゃ美味しくなるよって言ってて、ピーナッツバターってなった。なるほどなって思った。ちょっともし作る機会があったら入れてみようかなって思いました。うん、ご飯が美味しかった。